海の幸あり、山の幸あり。豊かな自然を持つ山口県には美味しいものがたくさんあります。今回の生き生き山口では、山口県の特産品を生かした新商品をご紹介します。県創生課の日高さんです。今回の新商品、どんな商品なんですか？はい、こちら山ぐるめぐりおつまみシリーズです。県内市長の特産品を使用しており、お酒のお供として楽しめるおつまみとなっています。コロナ禍が続き、お酒を家で楽しまれる方が増える中で、県内の特産品の PR になればと企画しました。どれも美味しそう、そしておしゃれですね。この商品に県はどう関わっているんですか？もともと特産品を県内外にアピールする取り組みはありましたが、市長や関係団体などがそれぞれ行っていました。より効果的に効率的に取り組みを進めるために、県は令和元年にオール山口県産品売り込み会議を設立し、市長と一致団結して PR しているところです。山ぐるめぐりおつまみシリーズもこの PR の一環で作ることになりました。おつまみシリーズは発売予定のものも含め、現在全部で8種類あります。フグの取扱量日本一、下関市で作られたフグの骨せんべいや、宇部市で採れた小エビと枝豆を合わせたスナックなど、どれも県産の食材を生かした商品です。これは何を使っているんでしょうか？長門市特産の白オクラと長芋を使ったスナックです。枝豆も入っていて和風に仕上げています。今のところネバネバの要素は感じませんが、どうなんでしょう。いただきます。口に入れた瞬間ネバネバ感じますね。サクサクとした食感がこう崩れていく中でだんだんとネバネバ感が出てくる。で、カツオ風味の味付けで癖もなくてすごく食べやすいです。お酒でいうとビールが進みそうですね。美味しいです。おつまみシリーズは、ここ周南市立徳山駅前図書館や県内の高速道路のサービスエリア、 EC サイトの地元などで販売しています。今後も山ぐるめぐりのブランドで様々な商品を開発していきたいと思っています。最新の情報はホームページをご覧ください。県産食材を使ったおつまみシリーズをお供に、家飲みを楽しみませんか？